尾野氏は、尾野を、氏の名とする氏族。七世紀前半から、平安時代中期にかけて活躍した氏族である。姓は初めは神であったが、発色の姓により阿尊に、劣勢られた。高尚天皇の御子である天、足彦国をし人名を外する和西の枝氏である。源の森吉を外し、美濃国お野に住んだことから尾野を名乗った姓は、源氏義満流平賀氏系尾野氏など、 地名にちなむ小の氏もある。大見国志賀郡小の村周辺を本拠とした。なお、山城国あた郡群おのごも支配下にあったと考えられており、京都市左京区城、高野西明寺山の高志同人じゃないには、おの盲人の母姫がある。おの氏は、県随士となったおののいも子をはじめ、県闘士などを務めた者が多く、東北や九州などの地方官僚などを務めた者も多い。 監視や和歌に優れ、三議にまで上った、小野高村や、農書家として知られる、小野東風などが有名であるが、陳守将軍となった、小野遥や、追武共族師として、藤原住友の乱の鎮圧に当たった、小野義古なども出している。武蔵七島の筆頭の横山氏は、小野高村の末裔。横山氏の一族で、新田氏と自称した由良氏も、小野本生としている。 社体の人物は、女子高尚天皇。天皇歌彦命。ワニ彦押し人彦命、押し姫命、公安天皇。彦ばあついのちと姫命、高麗天皇。威フと久さし命、縁起と姫命、彦国武器命。剣安ねじ命、大口治命。まとも古い命彦南こ命、南んば猫剣ぶり熊命。 石持ちすくねいのちがい、やたすくねいのちひふれししゅめいまいもちつき大人いのち。かすが人かかすがしがかすが深め。おかがみぼうきゅう。くぬぎい、つばたのうより。ふちめい大会。おのだいき。なかわかこ。おののいもこしゅんじつろうじょし、びだつてのう。ひろひともおじいおおぱおじかすがおじなんばみこ。うしかいぶんじんけの。 老殿守る長見岩根武良子に家、石尾峰森沢守る。石子春枝春風田村千株。良心くずげ歩行。小町吉る東風。源義光の三男。源の森義を外する平賀源氏は、これ義の第二、伊勢、伊賀、越前、美野、丹波、摂津という近畿六カ国の守護職を得て、 鎌倉幕府内で重要な位置を占める。これ吉野孫義行が、美濃国王のに住み、おの氏を名乗ったという。この一族の小野継ぎは、大江広元の着難、大江近広の敗下であったが、上級の乱により敗れた親広が、出羽国外相に占拠した際付き従ったという。上級の乱では、平賀氏当主で六カ国主語を継承した、これの部も、後鳥羽上皇につき、後に配慮された。 尾の継ぎの試験種は、ランノアと許された親広の小工事が、鎌倉で幕府に仕えたため関東に居住したと見られるが、大江元明が、佐賀僧に入部した13世紀末頃、尾の一族も共に下校したと見られる。その後、佐賀氏市普代の家臣として活動するが、天正12年佐賀氏市が、最上氏市に滅ぼされると機能したという。ありがとうございます。